それでは前回このね、あのテーブル三脚、おすすめのテーブル三脚ということで、このモーマンっていう足ですね、三脚と、あとこちらのアンドアというですね、自由運動のご紹介をしました。で、一応もう一回おさらいすると、この足の方が耐荷重80キロということで、かなり大型の機材まで乗せられそうな気がします。で、もう一つがこのボールヘッド、自由運動の方が耐荷重10キロということで、まあ、このシステムで言うと、まあ、耐荷重は10キロになるのかなと。まあ、中国製なんで話半分と見ても、だいたい5キロぐらいの機材は乗るんじゃないかなと思います。で、まあ、メーカー、まあ、80キロまで乗せられますよって書いてあるんですけども、多分ですね、80キロまで乗せて安全に使えるのではなくて、80キロの負荷をかけても壊れませんよということで、おそらく耐荷重80キロと書いてあるんじゃないかなと思います。で、こちらの表記は、実は三脚のメーカーによって結構まちまちだという話があります。で、こちらはですね、まあ、健康の田原さんが詳しく解説してます。で、YouTube の、この下の概要欄に載っけておきますので、ぜひ、三脚の耐荷重の考え方については、そちらをちょっとご覧いただければなと思います。はい。で、まあ、前回はスマホの三脚で、としてこれを使うということをやりましたけども、実はこれ、一眼レフも乗っけることができますよということで、こちら、はい、EF100 マクロと、あと 5D マークスですね。で、こちらを試しにちょっと、こちら乗せてみたいと思いますね。はい。で、こういう風に乗せていきます。で、アルカスイスプレートですね。こちらアルカスイスプレートになってます。はい。じゃあ乗せていきますね。はい。で、まあ、このように、大型のカメラでも、ちゃんと乗っけることができます。で、ちょっと見ていただくと、こちら、レンズと同じ向きに三脚の足が出てる場合には、まあ、比較的こうローアングル、少しアングルを下に傾けても割と安定してます。で、ただ場所によってはあんまりこの足を前に出したくないということで、まあ、ポジションをですね、例えばこのように、今度足がレンズと違う方向に来るようにセットする場合もあるんじゃないかなと思います。で、その時に少しこうアングルを傾けてしまうとですね、こういうふうに不安定になってしまうということで、まあ、いずれにせよ、この長いレンズをつける場合には、非常にここの開脚する、長さが非常に狭い三脚ですので不安定になります。で、じゃあ今回はこれを安定させる 方法をですね、ちょっとご紹介したいかなと思います。で、まあ、アルカスイスの特徴である、ね、互換性というのが出るんじゃないかなと思います。それでは見ていきたいと思います。はい、今日ご紹介するのがこのプレートですね。プレート、わかりますかね、これプレートで、最初標準でついてる、この雲台に標準でついてるプレートはこういう短いタイプのものです。で、今日ご紹介するのがこのロングプレートのご紹介をしたいかなと思います。で、アルカスイス、まず特徴がここレールになってますね。はい、ここ見ていただくと、プレートがレールになってます。で、雲台のここに乗っかって、これがスライドできるようになってますね。前後にスライドして位置を変えられるようになってます。で、まあ、今回長いレンズを使う場合にはこのカメラここにロングプレートをつけるんですが、このように縦に、まあ、レンズと同じ向きでこのように取り付けていきますね。はい、ちょっと取り付けていきますね。はい、こんな感じで、ここもネジを締めていきます。はい、そうするとですね、これ見ていただくと、はい、ちょっとレンズに対して少し後ろにカメラがついているのが分かるかなと思いますね、こちら。で、このロングプレートを使ってカメラの止める位置を少しこのように後ろに持ってきます。で、本来だったらこの短いプレートの場合はカメラがだいたいこれぐらいの位置についてきますね。これぐらいの位置についてきます。なので少し下を向けるとすぐバランスがこう悪くなっちゃう、ね、っていうことになります。で、ロングプレートをつけるとちょっと後ろにスライドさせることで、はい、まあ、これぐらいスライドさせればいいかと思うんですが、これちょっとバランスを見ながらやっていただきたいんですが、
後ろにスライドさせることで、はい、このようにあの重心のバランスが運台よりも後ろに行きます、はい、なのであの少し前に傾けても全然大丈夫ですよという形になりますね、はい、で、まあ、レンズの長さとか重量のバランスによって、はい、このどれだけ後ろに持っていくかっていうのはあのちょっと見ながらですねあの調節していったらいいんじゃないかなと思いますね、まあ、例えばもっと長いレンズだったらもっと後ろに持っていけばいいんじゃないかなと思います。で、まあ、これの良さはもう一つなんですけども、非常に取り回しも楽になります。で、こちら前に、はい、まあ、通常のプレートですね使った場合にはこの自由運台少し傾けるとすぐ画角がこう変わっちゃいますね、位置が変わっちゃいます。ですけどもこれを後ろに下げることによって、はい、後ろに下げることによってこの回転の半径が非常に大きくなるんですね。なのですごくカメラこういうふうに取り回しが楽になりますね。楽になります。なのでこのロングプレートを長いレンズで使う場合にはこの2つのメリットがあります、はい。まあ、このように自分で使いやすいように機材をカスタマイズできるのが、まあ、このアルカスイスプレートのいいところかなと思いますね。はい、はい、あとアルカスイスプレート、まあその他にもいろんなパーツがあるのでぜひちょっとインターネットとかで調べてみていただきたいんですが、まあ、こんなのもありますよと。これパンニングクランプですね。でこの自由運台このボールヘッドから上はここに回るものがなくてここを回転させようとするとボールヘッドこの自由運台ごと回転させなければいけませんよと。でその時に水平垂直とかずれちゃったりするので、まあ、それが嫌だなという時にはこういうパンニングクランプ付きですね、こういう回るようになってます。ここがでそれも取り付けることができますよと。でここがアルカスイスのプレートになってますのでそれをここに挟み込みます。でそうすることでこの上がですねこういうふうに回転してパンニングがこの自由運転から上でできますよと。こういうパーツなんかも出てます。なので用途に応じてこの辺組み合わせて使っていただければいいのかなと思います。それでは今回はこのモーマンテーブル三脚ですねとこのアンドアのボールヘッドの自由運転のご紹介になりました。まあいろんな日本のメーカーさんもあるんですけどまあいろいろねいい悪い言っちゃうといろいろ問題ある部分もあったりとか出てきますので、こういう当たり障りのないちょっとアマゾンで、まあ、売ってる三脚のちょっとご紹介をしてみましたよと。でまあこういう三脚他にもたくさんメーカーから出てると思いますね。でまあこの特徴はとにかく足が太いと。でそれとあと足単体で3000円で買えるというこの値段ですね。こちらがまあ最初の一本としてはいいんじゃないかなと思います。はい、うん、なかなかまあ、選ぶの難しいと思いますね。これ多分お店で売ってないと思うんで私も実際買って届いた時には結構ごついなという印象を受けました。はい、でまあこの運台の方ですね、まあ、運台の方は、まあ、正直まあ、なんかここのボールもちょっとシャリシャリしてたりしてまあどうなのかなと。まあ普通に使えることは使えるんですけどフィーリングはそんなに、うん、もう一息かなというところですね。はい、まあでもまあ、実際使う分にはこんなカタンってなることなくですね普通に使えてますので、まあ、これでいいんじゃないかなと思います。まあ、とにかくこれカラーリングだけで、まあ、選んだセットなので、はい、このようになってますよと。はい、モーマン三脚のご紹介でしたよ。以上になります。はい、はい、で全然話は変わるんですけど、昨日ちょっとドン・キホーテ行ったらですね、まあ、こういうスイートキッスっていうですねスイートキッス、はい、飲み物が売ってたんで買ってきたんですよね。でまあノンカフェインって書いてます。ノンカフェイン、ね、なんか体に良さそうなんだか良さそうじゃないんだかちょっとカラーリング的には分かんないんですけど、まあこちらちょっと見ていきたいと思いますね。で原材料、まあ、加糖、ぶどう糖、蜂蜜、酸味料と、まあ、なんか味は想像できるんですけど、まあ、ちょっとですね、どうなんでしょう。はい、色は、まあまあ、黄色ですよね。まあ、黄色です。
あのちょっと泥波シーンみたいな形でしてあの形で色してますね。じゃあはい、いただきます、いただきます。はい食レポとかあんま得意じゃないんですけど、まあ、メロイエローですね。あの昔ありましたよね、メロイエローって。まああれとほぼ同じ味で、若干、まあ、レモン味が強いかなと。レモン味の強いメロイエロー、それがこのスイートキスですね。はい、ドン・キホーテで42円で買いましたよと。はい、で、まあ、ここから話ちょっと脱線しちゃうんですけど、まあ、夜中に作業してることが結構あって、まあ、大体、まあ、コンビニ以外のお店が全部終了しちゃってですね、あのスーパーなんかが。で、まあ、夜中にちょっと買い出し行きたいなとか、あと商品撮影とかしてて小物が足んなくなったりとかした時に、まあやっててよかったなと思うのがドン・キホーテですね。なので、まあ私ドン・キホーテ好きで、たまに、買い出しに行ったりします。っていうかその時間空いてるのが、まあ、ドン・キホーテとかそれぐらいなんですよね。はい、あんまりこの辺24時間やってるスーパーがないので、まあたまに買い出しに行ったりします。まあその時に見つけてきた、まあこの変わった飲み物ですね。これチェリオ、チェリオっていうですね、はい、ところが作ってるみたいですね。はい、以上この食レポです。あんまり食レポ得意じゃないんですよ本当に。はい、以上です。